JR 東海によりますと、今日午前4時20分ごろ、東海道新幹線の静岡駅と掛川駅の間のトンネル内でコンクリート片が落ちているのを点検中の作業員が見つけました。コンクリート片はトンネルの天井の一部が剥がれ落ちたもので、重さ4.4キロ、大きさは25センチほど、それに厚さは11センチほどでした。怪我人はおらず、新幹線の運行にも影響はありませんでしたが、JR 東海は今夜からすべてのトンネルの緊急点検を行う予定です。